結局お風呂行こうかも言うんかった。そして一応こちらご案内の地図と、はい。電源の鍵とトイレの鍵ついてますので、はい、こちらでお送りしておきます。ん？トイレの電源ってどういうことなのか謎よね。これですかね。よいしょ。そうだね。もったいない。一番下これ。カップです。これね、なんか簡単だったんですよ。だって。必殺のこれ。
すごいことに気がつきました。実はですね、僕 Amazon のタイムセールでアンティグですっていうやつ購入したんですよ。テントで、これ貼ったろう思って持ってきとったんですけど、これですね、なんともう知ってたんですよ。ポールがないんですよ。マジやばくないですか。ポールがついてないんですよ。まあついてないの知ってたんですよ。知ってたんですけど、ポールをね、タープのポールを使おう思ってタープを立ててしまったと。しょうがないですね。もう今日は車の中で寝ますか。せっかくもう持ってきたんですけどね、まあ仕方ないっすさ。リーパーで持ってきました。リーパーこそいいんです。結構綺麗につくやん。芯が燃えるって書いてたけどな。さっき落としてしまった。やばないですか。これ出てくるよな絶対。うまい。火があって、とりあえず見とこう。うまい。熱っ。ああ、なるほど。すげえ出来や。ちょっと混ぜさせて。ちょっとネギとか混ぜたけど。ワンコや。
あ、うまっ。間違いない。あ、これは何分なんだ。おやすみなさい。おはようございます。結露はぼちぼちかな。7時。